まだ300しか走ってない。あ、奈良中や。はい。10月の終わりだった。まあ、2週間ぐらいかな、来た。帰ろうかどうか。はい。一人じゃやめた方がいいと思う。なんかね、結構簡単な道かなと思ったら、意外に坂になってるでしょ、下り坂に。入れんことないだろうけど。うん。でね、ないよ。そう、未舗装を走ってみたいなと思って。ここはやめた方がいいよ。はい。このちょっと下で俺クマ見たことがある。あ、本当。だから危ないよ。わかりました。ピカピカやね、まだ。そう、まだそんなに乗ってないから。気をつけてこけないように。はい、はい、ありがとうございます。はい。この辺をぐるぐる。はい。犬鳴きの滝っていうのがね、さっき日本の道の駅に行ったらポスターが貼ってあって、ちょっと見てみたいなと。あ、行かれましたか？はい。結
結構大丈夫なところでしたね。そうですね。うんまたそこからちょっと左から上がったところからぐるぐるっとあそこに地図があるんですけど、はい。歩道があ、そうなんですね。こんな感じでしょうかね。あ、そうなん歩いですね。たことはないんですけど、うんうんはい、あるみたい。あ、そうですか。ありがとうございます。また来ます。私の生まれたところそよ風渡る川過ぎて